こう抜け出しというのはポイントになりますが、岩田今度はこちら岩田がすごいゴールを決めました。これで大分逆転1対2。この動画では横浜 F マリノスに所属する岩田智樹選手をご紹介します。岩田選手は1997年4月7日大分県宇佐市出身。お兄さんの影響で3歳の時にサッカーを始めると、現在チームメイトの松原健選手とは歩いて1分もかからない幼なじみ。中学からは松原選手が落選してしまった大分の下部組織の大分トリニータアンダー15宇佐でプレー。アンダー18に上がると先に大分でプロとなっていた松原選手と再会。高校1年でセンターバック、高校2年でサイドやフォワード、3年生時にはボランチでプレーするなど、ユーティリティプレイヤーとしてポジションにこだわらず、ゴールキーパー以外のポジションを全て経験しました。2015年にはトップチームに2種登録で選手登録されますが、松原選手はアルビレックス新潟へレンタル移籍。再開は1年で終わってしまいました。翌年には大分トリニータアンダー15宇佐出身として初めてトップチームに昇格。当時 J3 リーグに所属していた大分では、開幕節の AC 長野パルセイロ戦でスタメンに抜擢されると、右サイドバックとして24試合に先発出場して昇格に貢献。最終戦では初ゴールを記録します。アンダー19日本代表にも選ばれ、グループステージ第1節と準決勝の2試合に先発して優勝。 J2 リーグに昇格すると、序盤は途中出場が多くなりましたが、積極的な攻撃参加で活躍。最多得点を記録した大分の攻撃陣を支え、昇格に貢献しました。2019年第7節のベガルタ仙台戦では、ドリブルでオーバーラップして得点。自身として J1 初、リーグ戦では3シーズンぶりのゴールを挙げます。第12節の清水エスパルス戦では、チームの J1 通算300ゴールとなる同点ゴール。負傷もありましたが、シーズンを通して自己最多の4得点を挙げました。コパアメリカを戦う東京五輪世代が中心で構成された日本 A 代表にも選出されると、第2戦のウルグアイ戦にスタメンで出場。2021年、高いレベルで競争できる厳しい環境が必要と、横浜 F ・マリノスに完全移籍。松原選手ともチームメイトになります。開幕当初はサイドバックとして起用されていましたが、途中からはボランチやセンターバックとしても出場機会を得て、リーグ戦34試合に出場します。翌年 E1 サッカー選手権2022に出場する日本代表に約3年ぶりに選出され、チームでは前年に引き続き様々なポジションをこなします。リーグ最少失点の守備陣を支えながら、9月には月間 MVP にも選出されました。フィールドプレイヤーではチーム最多の出場時間を記録して、チームの3年ぶりのリーグ優勝に大きく貢献します。年間ベストイレブンにも選ばれ、ディフェンダーとしては2006年の田中マルクス・トゥーリオ選手以来16年ぶりとなる MVP を受賞しました。 J3 リーグでプロデビューして日本代表にも選ばれた岩田選手のシンデレラストーリー、さらなる活躍が期待されています。